パチンコ必勝法。初心者でも簡単に勝てるテクニックを大公開。文章皆さん、こんにちは。専門ライターのです。今回は多くの人が悩んでいるであろうパチンコの必勝法についてお話しします。初心者の方でも簡単に勝てるテクニックを大公開しますので、ぜひ最後までご覧ください。まず、パチンコを始める前に知っておきたいのは、運だけではなく戦略も重要だということです。適切なテクニックを使えば勝率を上げることができます。そこで私が実際に試して効果があった必勝法をご紹介します。まずは台選びから始めましょう。パチンコ店には数多くの台がありますが、初心者の方におすすめなのは低価紙パチンコです。これは比較的払い出し率が高く、初心者でも遊びやすい台です。また、ボーナスの出やすさも重要なポイントですので、事前に調査しておくことを、おすすめします。次に、打ち方についてです。パチンコは、単なる運だけでなく、的確な打ち方も重要です。まずは、玉の出玉率を確認し、出玉の期待値が高い台を選びましょう。そして、玉を打つ際には、一度に、多くの玉を使うよりも、少ない玉を使ってコツコツと、で玉を増やす方が効果的です。また、ボーナスが出た際には、連チャンする可能性が高いので、そのチャンスを逃さないようにしましょう。さらに、勝利を確実にするためには、自分の予算をしっかりと管理することも大切です。パチンコはついつい熱くなってしまい、ついつい、多くのお金を使ってしまうことがあり、ますが、予算を守ることが成功への近道です。あらかじめ自分の遊びたい時間や使えるお金を決め、それを守るようにしましょう。最後に、勝利を喜ぶことも大切です。パチンコはギャンブルですので、勝ちも負けもつきものです。しかし、勝利を喜び、楽しむことができることが、継続的な勝利への道です。勝った時には、自分へのご褒美を用意しておくと、より一層楽しめるでしょう。以上が、初心者でも簡単に勝てるパチンコの必勝法です。適切な、台選びや打ち方、予算管理、そして勝利を喜ぶことを心がければ、あなたも、パチンコで、大勝利を手にすることができるでしょう。ぜひ、これらのテクニックを実践してみてください。それでは、次回の動画もお楽しみに。動画をご覧いただき、ありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、ぜひ、あなたのコメントもお待ちしています。チャンネル登録もお願いします。